ジャーナルスタンダード表参道店店長の西山です。では本日はスタンダードジャーナル再販商品のご紹介を金子さんにお願いしたいと思います。金子さん、本日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。発売から今もう3ヶ月ぐらいですかね。そうですね。どうですか？いや、お店にはもう一切商品がなくなっている状態で、お客様からも再販を望む声を非常に多くいただいている状態ですね。いろんなクリエイターの方にジャーナルのスタンダードとはもともとね、僕らが当初想定していた、まあ、スタンダードっていうと本当なんか定番アイテム、そうですよね、すごくベーシックでみたいなイメージがあったと思うんですけど、はい、いろいろな方に改めて、ね、お願いしていくと結構個性あふれるというか、そうですね、スタンダードもやっぱ進化していくのかなっていうふうにもちょっと思うところがあって、まあ、いろいろな、ね、方々がまあ購入されて、それのスナップとかもね、インスタグラムとかですけどね、やっぱりちょっとなんか一昔前のなんか僕らが考えるなんかスタイリングよりも、ね、面白いし、どうしても古臭くなりがちなそのスタンダードっていうイメージがあるんですけども、全然なんかそんなことない。そうですね。そういったまあスタンダードな商品の多い、うん、スタンダードジャーナルの中から特に反響の多かった5型の商品を本日は金子さんと共にご紹介していければと思いますので、よろしくお願いします。改めて、はい、お願いします。こ、はい、れはやっぱりね、はい、結構僕も聞かれることは多かった、西野さんのシャツですね。もともとね、ブルックス出身ということで、やはりこう来たかっていう。ただちょっと意外だったのは、ボタンダウンじゃなくてレギュラーカラーのシャツで来た。中でも一番ベーシックだったと思うんですけど、やっぱまあ西野さんはキャラクターもあるから、はい、いろんな意味で反響が大きくてですね、オックスフォードを使いながらもかなりドレッシーに仕上げたというのがポイントになっているんですけども、素材にあのピンオックスですね、かなり上品なものを使っていて、結構柔らかいしなやかですよね。しなやかですね。わざとですね、洗いをかけて一応出すという仕様になっていて、ちょっとね、少しこういうパッパリングが出ていたり、縫い目のあたりに少し味があるっていうのがポイントになりますね。やっぱり洗っていった時の柔らかさを保ちたいので、フラッシンと呼ばれる、まあ、非常に柔らかい、まあ、ほぼ入ってないような感覚のものをですね入れてまして、なので、まあ、例えば、ね、袖まくりがしやすかったりとか、まあ、普通に着ていても硬さっていうものがないんで、ドレッシーな作りながらもカジュアルにさらっと着やすい、そういった仕様になってますね。これ色味もめちゃくちゃ綺麗ですよね。綺麗ですよね。なかなかこのブルーのピンポイントオックス、あんまりね、もう少しなんか薄いものとか、そうですよね、多いと思うんですけど、なんかちょっとヨーロッパライクなブルーという感じさせますね。そうですね。色が白、定番の白ですね。一応今回この2色をですね、はい、お用意してます。いいですね。はい、2つ目ですね、はい、こちらが寺田さんのシャツになります ね、 すね、はい、これはね、先ほど僕が話していたそのスタンダードってこうだろうみたいなのを完全覆されたアイテムの一つですね、はい、これちょっとでもびっくりしませんし、いやすごいですね、はい、まあ、寺田さんの考えるフィルターを通るとこういった形になるという、生地がこう2種類違いますよね。そうなんですよ。ベースはですね、100層のブロードを使用してますね。蝶々面の糸を使用していて、やっぱしなやかになっています。これ脇のハギのところはですね、80番のオックスフォードを使っていて、まあ、若干この光でもコントラストがあるかもなんですけども、着ていてもやっぱりまあ身頃の方が柔らかくて、端っこの方が少し厚みがあって、はい、張りがあるような感じになりますね。一度このブロードの部分の全体をですね、一回作るんですよね。で作った後に脇をですね、これ剥ぐんですよ。そこにこのオックスフォードの部分をですね、後から当てつけるっていうのかなり大変な作業ですよね。つける、はい、結構大変なんだけどっていうことで、生産チームもですね、結構これはわちゃわちゃして、新品のちょっとリメイクみたいな感じで思っていただけると分かりやすいかもなんですけど、リメイクですけど非常になんかドレッシーな仕上がりになってますよね。リメイク、やっぱジャーナルの歴史の中でも結構欠かせないというか、そうです、古着のリメイクが多かったんですけども、まあ、僕も数々のものを横で見てきて、まあ、まさにそのずっとね続いてきたリメイクというのと、この新品のものをミックスした次の時代のスタンダードを作る上では、また新しい表現方法があって、ね、ビッグシルエットですね。女性の方とかも、ね、そうなんですよ。女性の方にも非常に人気で、逆に女性がねちょっとこうゆったり着ていただくっていうのは非常に可愛いですよね、うん、はい、女性スタッフからの人もあるということで、はい、すごかったですね、はい、再販となりました、はいはいはい、次パンツですね。そうですね。もともとでもジャーナルってやっぱりデニムってね、ずっと続いてやってるイメージありますよね、やはりカジュアルブランドのイメージが非常に強いので、ボトムの、ね、ベースはやはりデニムっていうところは非常にイメージあるかなと思うんです。
ですが、この小山さんのデニム、こちらは結構ドレッシーな雰囲気を持つ、いわゆるまあデニムスラックスみたいな類のものになるんですけども、まあ、先ほどから続くそのちょっと蝶々面的な100番のですね、糸を縦糸に使ってですね、いわゆるこの白い部分ですね、横糸って言われるところは少しムラの効いたものを使用しています。あんまりね、縦も横も綺麗なものを使ってしまうとちょっとデニムらしさっていうものが損なわれてしまうので、横糸にはそういうムラを使ってデニムらしさを保ちつつ、はい、この表面はやっぱその100番の糸の洗練された感じというのが非常に出てる。履いていくと味が出ていくと思うんですけども、はい、でもできればなんかもう綺麗に、でもジャーナルとかだとあれですか、スニーカーとかね、あ、そうですね、もちろんね、革靴で合わせていただくのもいいですが、うん、まあ、ジャーナルスタンダードらしくカジュアルにこう T シャツやスニーカーでね、外して履いていただくと非常にいいかなと思います、ね、そうですね、はい、裏もですね、生地のこの端を使ったウエスト裏部滑り止めというか、はい、帯がついたりするような場所なんですけども、ちょっといろいろギミックがあってですね、この裏側も割と注目していただければなと思います。センターのこの割りのところもですね、普通やっぱロックのね仕掛けが多いんですけども、ここは小山さんらしくしっかりとパイピングで処理していて、非常に綺麗な仕上がりになってますね、はい、でシルエットに関してはまたね、着用の画像、動画をですねご覧いただければなと思います。次がですね、村上さんですね、はい、シルエットがワイドでちょっとテーパード効いていてですね、はい、なんかどんな体型の方でも、例えば体型のコンプレックスとかを隠してしまう、はい、なんかしっかりとこの包み込むような、ちょっと丸みのあるシルエットっていうのが特徴かなと。そうですよね、デニムって横ってやっぱりすごいまっすぐ作られてるので、内側でシルエットを作ったりするんですけども、体型によって履きやすい履きにくいっていうのがはっきりしてて、なるほど、これはですね非常にそこを覆したものになって、まあ、例えば501のボタンフライになっていたりですね、まあ、男の人が好きなあるべきだよなみたいな、はい、そういったディテールをちゃんと残してありますね、はい、これも女性の方から180センチ以上の男性の方まで結構幅広い体型の方に人気でしたね。あ、それは予想はしてましたけど、非常にうなずける結果かもしれない。そうですね、生地に関してはですね、はい、ザ・デニムというようなものを使ってますね。13.5 オンスで一般的なもうザなオンスのものを使っていて、縦も横もムライトを使ってるんですけども、色落ちの期待できるようなものを使用しているんですけども、はい、横糸に雨寄りの糸を使ってるので、はい、この肌当たりが優しくてめちゃくちゃ履き心地がいい。なんかパッと見ね、この重さだとどうせゴワゴワ、なんかそんな印象ゴリゴリするんでしょうと思うんですけども、実は非常にソフトなタッチで、はい、一度足を通してみてもらいたいですね。ミシンの面、ね、ピッチがですね非常に細かくなってます。細かいです ね、 ね、ジーンズでなかなかそこまでそうする人っていないかったと思うんですけど、ドレッシーなというか、繊細なタッチに仕上げているのが村上さんらしいなって僕は、はい、思うところではあります。岸田さんですね、はい、またちょっと記事からねご説明させていただくと、これはですね8オンスと呼ばれるちょっと分厚いシャツぐらいの感じなのかな、これ軽いですよね。軽いですよね。まあ、今回の再販の時期とかも考えると、はい、適した厚地じゃないかなとは思います。こちらもですねだいぶこだわっていて、インディゴのロープ染色で、はい、糸の奥までちゃんと染み込まないような染色をしていてですね、はい、色落ちはですね結構期待できると思います、はい、実はこれワンタックになっていて、いわゆるインプリーツと呼ばれるやつですね。タック入れるとどうしてもね外に膨らみがちなんですけども、はい、これは内側に球になってるんで、はい、太いんだけどもしっかりこう内に入るそんなにやぼったくならない、なるほど、はい、仕様になってます。で後ろに関してはこの両玉縁とこのフラップ付きのポケット、岸田さんの好みかもしれないですね、なんかよく見る気がします、はい、これもね、まあ、あんまりなんか体型関係なくギュッと絞って、そうですよね、はい、でこちらはまあインディゴとこの無染色のコットンのこのカスみたいなものが残っているこの2色になりますね、はい、ご紹介は、はい、なります。はい、ありがとうございます。少しそのスタイリングだいぶ発売時期とまたずれて、そうです、ね、これから夏を迎えると思うんですけども、はい、ご紹介できればと思う、はい、では今回この再販する商品を、まあ、これからちょっと夏に向けて、はい、着ていただけるコーディネート、メンズレディースともにちょっとご紹介していければと思います。はい、
まずは西野さんのシャツですね。まずメンズの方なんですが、リラックス感のあるリゾートテイストで組んでおります、まあ、シャツはね、前を開けて中にグレーの T シャツを差し込みまして、ボトムにリラックス感の強いシルクのパンツを入れております。で、足元にはレザーの黒のサンダルを合わせております。夏っていうとやっぱ半袖でしょうね、あとまあ僕らみたいな夏場も長袖みたいな。そうですね。まあ、暑ければね、まくっちゃえば。僕もまくっちゃいます、それは。そういう派閥で言うと半々ぐらいですね。そうですね。今回、レディースの方は、ブルーの西野さんのシャツを使いまして、肩からちょっとこう、ボーダーのバスクシャツなんかをこう、かけて、で、ボトムは黒いスウェットパンツ、細身のもので、まあ、足元にこう、レザーのサンダルを合わせて、まあ、こちらもメンズ同様で、ちょっとこう、リラックス感のあるコーディネートで組んでおりますね。レザーのサンダルで締めるみたいなところがポイントなんですか、ね、そうですね、クラシカルなあのシャツなんで、あえてちょっとそれとは相反するリゾートですとか、まあ、リラックスみたいなところをテーマにちょっとこう着ていただければ、これからの夏の時期なんかもコーディネート楽しんでいただけるかなとは思いますね。次は寺田さんのシャツですね、はい、でまずメンズの方なんですが、ボトムスにはジャーニースタンダードオリジナルのグリーンのチノパンツを合わせまして、シューズはピンのスポーツサンダルでカジュアルに合わせております。まあ、今回ブロードで非常にこう上品な仕上がりの寺田さんのシャツ、まあ、こちらをちょっとカジュアルに着崩すというところで河川を使ったスポーティーな着合わせにしております。ジャーナルといえば、ね、はい、そういう河川とか、ちょっとスポーツテイストとか、はい、欠かせないね、アイテムだし、まあ、こういうものに合わせるみたいな、伝統的にある気がします。そうですね、ちょっとジャーナルらしさっていうところを、あの表現してコーディネート組んでおりますね。色の外しとかも、ね、はい、いいです、はいはい、で次にレディースのコーディネートなんですが、黒のショートパンツ、足元は先ほどと同様にまたレザーのサンダルなんですが、少しこう大人っぽい上品なものを組み合わせております。ボタンを一番上まで締めて、まあ、ちょっとこうシックに合わせていただくようなコーディネートになっておりますね、このシャツってそういうモノトーンなコーディネートとか、すごいイメージがつきやすい、相性いいですよね、はい、じゃあ次は小山さんのデニムパンツですね、はい、小山さんのデニムパンツ、特にやっぱりちょっと大人の方に買っていただくケースが非常に多かったんですが、今ジャーナルスタンダードにいらっしゃっていただいているちょっと若い方に向けてカジュアルにコーディネートを組んでみました。レンズの方なんですが、まあ、エンジ色の T シャツをタックインして、足元はコンバースオールスター、まあ、ちょっとそれだけだと寂しいので、首にちょっとバンダナなんか巻いて、はい、カジュアルにちょっと外しているようなコーディネートになりますね。好きです普通だとそこにね、あのカジュアルなデニムパンツを入れると思うんですが、あえてちょっとクリスの入ったこの小山さんのデニムスラックスを入れることで、ちょっと一段階こう大人のカジュアルスタイルっていうところに合わせていただけるかなとは思いますね。確かにそうですね、はい、体を作り直したい感じ。そうですね、はい、夏までに作り直さないといけないですね、はい、で次はレディースのコーディネートですね。今回レディースの方は、トップスにレイヨンのボーリングシャツで、中はタンクトップを合わせまして、足元はウーフォスのレオパード柄のリカバリーサンダルを合わせ、ちょっとリラックス感のあるようなコーディネートにしておりますね。ちょっとボーリングシャツ久しぶりな感じしますね。そうですね、メンズではなかなかあんまり出てこないけど、ちょっとフィフティーズライフィフティーズっぽい感じですね。レイヨンとかのね、はい、トンカラーとかをさらっと羽織るのは、はい、時期的にもいい、ね、気持ちいいですね、はい、次は村上さんのデニムですね、はい、今回ちょっとメンズレディースともに少し爽やかな感じでコーディネートを組んでおります。でメンズの方なんですが、白の T シャツの上にリネンのベストを着てます。首からはシルバーのネックレスを下げて、で足元は、レザーのサンダルで合わせるコーディネートですね。ボリュームもあるし、はい、まあ、肉も、ね、少し厚地なので、はい、ベストに、ね、T シャツみたいな、なんかそのぐらい軽い方がやっぱいいなっていう、そうですね、イメージしてたんで、はいはい、レディースの方も今回はトップスに白のカットワークの入った解禁シャツ、足元はきなりのコンバースで、こちらもすごい爽やかなコーディネート でちょっと腰回りアクセントで、ウエスタン調のベルトをちらっと見せるような感じでコーディネートを組んでおります。なるほど、はい、ちょっとねこのね主張も強い、ね、バックなんかを出して、はい、いいです、いいですね。では最後は岸田さんのデニムパンツですね、はい、今回かなりこうボリュームのあるパンツということなので、まあ、メンズレディースともに非常にシンプルにコーディネートを合わせております。まずメンズの方なんですが、カレッジ風のリンガー T シャツをトップスに着まして、まあ、足元はオレンジのスウェード あのスケートシューズを合わせております。トップスはあれですか、少しゆったりさせた、若干ゆったりさせたシルエットになっておりますね。生地は薄いんだけど、はい、ボリュームのあるパンツなんで、はい、存在感がとにかく強い、強いですね。
少しだけそのバランスに気を使うね、強いものを合わせたりとか、シルエット感を合わせたりとか、はい、整えるだけでね、まただいぶ雰囲気違うと思うんですけど、そうですね、足元もちょっとオレンジのスニーカーを持ってくることで、ちょっとこの白が綺麗に、ね、際立つようにあのコーディネートしたつもりですね。で、レディースの方もシンプルにトップスは無地の白 T シャツ、こちらに今ナバホの、シルバーのネックレスで、足元はニューバランス1300という感じで、こちらもかなりシンプルなコーディネートですね。確かにちょっとしたね、そのワンポイントはね、多分すごい大事になってくる。そうですね、本当主張はあるので、強いですよね。結構なるべくシンプルな方がね、はい、あのいいかなとは思います。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。再販の日程なんですが、はい、6月19日の土曜日から、EC での予約受付開始、翌週6月26日の土曜日から店頭販売開始となっております。はい、展開店舗に関しての詳細は概要欄の方からご確認いただけるようになっておりますので、よろしくお願いいたします。